さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回は前回お披露目しました。新メインパソコンのベンチマーク等を測っていきたいと思います。また実際にゲームなどのフレームレートの違いなんかも見ていこうかなと思っています。さらに、AMD スマートアクセスメモリー通称サムと呼ばれるシステムも試していきたいと思います。前のメインパソコンとどのくらい性能が上がったかも気になるわね。ですね。もしよろしければ評価、チャンネル登録のご検討よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは早速本編に行ってみましょう。今回使う CPU はこちらになります。AMD Ryzen 7 5800X になります。こちらは昨年11月に発売された第4世代 Ryzen Zen 3の CPU となります。出た、第4世代で Zen 3で5000番台とか数字がバラバラなやつ。これ本当わかりにくいですよね。簡単に表にしてみました。こちらがそれぞれの名称になるんですが、まず第1世代の時に最初に CPU と APU で番号をずらしてしまい、第2世代の時にアーキテクチャと呼ばれる CPU の基本設定の名称が、Zen プラスとなったことで少しずれ始めて、第3世代から第4世代に移る時に、CPU と APU の番台の統一をしたために、このようにずれてしまったんですね。なんかより複雑になっているわね。ですね。では開封しながらスペックのご紹介です。Ryzen 7 5800X は8コア16スレッドでベースクロックは 3.8GHz、ブーストクロックは 4.7GHz となります。ソケットは AM4 で TDP は 105W。価格は5万円から 5.5 万円ぐらいとなります。え、CPU 単体でそんなに高いの？結構高いんですよね。ただ今回のこの5000番台 CPU は今まで違うところがあって、今までの Ryzen 7の8コアとはわけが違うんです。何が今までの8コアと違うの？今までの Ryzen 7 3000番台では、4コアたす4コアで8コアという作りをしていました。この4コアたす4コア CPU では、CPU の仕事をする際に、4コア同士でのやり取りをする間があって、そこで微妙な遅延があったりしたそうです。なるほど、なんちゃって8コアだったのね。それが今回の 5800X では、純粋な8コア CPU となったので、今までの4コア間の遅延がなくなった、正真正銘の8コア CPU となったそうです。まあ3000番台 Ryzen 7を持ってないので、比較はできないんですけどね。ダメじゃん。では続いて GPU のご紹介もしていきましょう。シュラララ。GPU はこちらになります。AMD Radeon RX6700XT になります。こちらは2021年3月に発売したグラフィックボードとなります。ああ、発売日に並んで買った思い出のやつね。ですです。こちらの 6700XT は主に 1440p でのゲームプレイをターゲットにしたグラボになります。3070の対抗として出されたグラボよね。ですです。で、こちらなんですが、最初に動画を出した時は、スコアとしては正直そこまで高くないなって印象だったんですが、今回この 5800X との組み合わせをすることで、このグラボの本領を発揮できたんじゃないかなと思う結果が出たので、結果を皆様にお伝えしようかと思います。リファレンスモデルって独特だけどかっこいいわよね。ですね。それでは検証用の他のパーツのご紹介です。今回はこちらの新メイン機でやっていきます。CPU と GPU は先ほど紹介したもので、クーラーは 240mm の簡易水冷に、メモリは 32GB の 3200MHz、電源は 850W でケースに組み込んだ状態で計測していきたいと思います。それからグリスは猫グリスこと、SMZ1R に塗り直しておきました。こちら簡易水冷に最初についてたグリスよりも、アイドル時で5度近く温度が下がっていたので、今回はこちらで検証していきたいと思います。どんな結果が出るか楽しみね。ですね。それでは行ってみましょう。シネベンチ R23? それではまずはシネベンチ R23 からやっていきましょう。アイドル時の温度は25度ぐらいでした。おお、さすが8コア16スレッド、今までの6コア12スレッドと比べると多いわね。多いだけじゃなくてクロックも上がっているので、マルチはかなり速く感じましたね。結果はこちら。マルチが 14,175 ポイントでシングルが535ポイント。最高温度は 80.5 度でした。環境によって多少数値が変動しますが、大体10世代 IQ とか11世代 I7 と同じぐらいみたいですね。さすが5万円もするだけはあるわね。まあ確かに値段もしますしね。では続いてゲーム系ベンチもやってみましょう。ゲーム系ベンチってバイオス画面だったっけ？はい、ゲーム系ベンチをする前に、最初にお話しした。
AMD スマートアクセスメモリー通称 SAM のご紹介と設定方法をお伝えして、ゲーム系ベンチは SAM ありとなしで比較をしていこうかなと思います。で、この SAM って何なのよ？ SAM というのは、CPU から GPU へのメモリーアクセスが、どんだけ VRAM を増やしても、256MB しかアクセスできませんでした。256MB って今 VRAM って何 GB とかあるわよね。ですです。で、このメモリーアクセス分を最大限発揮するようにするのが、SAM なのね。ということになります。ちなみにこの SAM は、CPU が Ryzen 5000番台と GPU が Radeon 6000番台と、マザーが500番台で、使用することが可能となります。ただ、インテル CPU 環境でも使えるみたいですね。設定はとても簡単で、アドバンセドモードから、セッティングスを押します。そしたらまたアドバンセドを押して、PCI サブシステムセッティングスを選択。ここにあるリサイズバーサポートとその下のアバーブ 4G を有効にします。それで設定は完了となります。あとは保存して再起動するだけになります。またマザーボードによって表記が微妙に違ったりしますので、そこら辺は各自でお願いします。では再起動。シュララ。ファイナルファンタジー14。FF14 暁のフィナーレをやってみました。設定はフル HD で最高品質で左がサムあり、右がサムなしとなります。パッと見、FPS に大きな変化はなさそうですね。確かに極端な差はない。他のシーンも見てみましょう。シーンが変わって船の映像ですが、ここでもあまり大きな差はありませんね。ほんとだ。ベンチマーク系じゃ差が出ないのかな。かもしれませんね。では結果を見てみましょう。結果はサムありが 14,309 でサムなしが 14,194 のどちらもとても快適判定でした。あれ、全然変わらないじゃん。ですね。次やってみましょう。ファイナルファンタジー15。こちらもサムありとなしでやってみました。設定はフル HD の高品質です。とりあえずいつものオーライお姉ちゃんを見てみましょう。見事にハモってくれました。これも最初のシーンでは特に差はなさそうですね。結果を見てみましょう。結果は9163と9175のとても快適判定でした。サムアリの方が負けてるし。本当だ、ベンチマークじゃダメなんですかね。では実際にゲームもしてみましょう。フォートナイト。こちらはフル HD の 3D 解像度と描写距離だけマックスにして、パフォーマンスモードでやってみました。アフターバーナーをどちらも左側に寄せてしまったので、ちょっと見にくくてすみません。先ほどまでのベンチマークはそこまで差がなかったんですが、この映像の FPS を見ると格段に差が出てきましたね。ほんとだ、800とか出てるけどおかしくない。そんなにフレームレートの高いモニターを持ってないので、見てる側としては違いはないんですが、数値としてはかなり大きな差が出てきましたね。これは確かにサムの恩恵を受けているわね。ちょっとここのシーン見ててください。今 FPS が。皆さんわかりました。ちょっとサムアリの方に注目しててください。ストップ。なんと FPS が1000を超えてるんですよね。FPS ってそんな高く出るの？自分もびっくりしました。まあでも今の平均を見ていると、360Hz のゲーミングモニターを持ってない限りは、サムアリでもなしでも問題はなさそうですね。でしょうね。では次。エイペックスレジェンズ。こちらはリプレイ機能がないので一つずつご紹介です。まずはサムなしですね。設定なんですが、いつもはフル HD のモデルディテールのみ購入してるんですが、今回はフル HD で、その他の映像設定はすべて最高にしております。ってことはエイペックスの映像最高状態ってこと？そうなります。高画質でも200近い FPS が出てますね。ちなみに 1600AF でやってた時は、競技設定でも70とかぐらいしか出てませんでした。CPU との相性って大事なのね。地上ではだいたい200前後ぐらいの FPS が出ていますね。また映像設定を最高にしてるので細かい描写まではっきり見えています。確かに服の繊維とか銃の模様とかはっきりしてるわね。もうちょっとだけ戦闘の様子を見てみましょう。戦闘時でもそこまで FPS が落ちることはありませんね。
続いてサムアリも見てみましょう。こちらも効果時は200近く FPS が出ていますね。設定は先ほどと同じく、フル HD で全て最高設定にしております。見てる場所によっては300近く出ていますね。残念。でもサムアリは常に200以上の FPS が出てるような感じでしたね。ただフォートナイトほど恩恵があったような気はあまりしませんでしたね。シュララ。ということで今回はライゼン 7500X とラデオン 6700XD の性能結果でした。少し前までライゼン 5600AF で運用してたんですが、それとは比べ物にならないほど良い結果になったなと思います。確かに FPS の上がり具合はすごかったわね。ですね、AF での APEX の平均 FPS はだいたい120ぐらいしか出てなかったので、かなりゲーム自体しやすくなりましたね。それは良かったわね。ということでいつも皆様ありがとうございます。よかったら評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またね。